エルドラドのバーサーカーと呼ばれている。今はそれでいいだろ。我が同行者としての役割を果たせ、マスター。まだ見ぬ強敵を、そして決して許せぬ復讐の相手を探しに出ようではないか。貴様はこの女王のマスターなのだ。それなりの威厳と強さを見せてもらわねば困る。強きが上で弱きが下だ。それ以外に何がある？私の好きなものだと？真剣勝負の戦場に鍛錬、優秀な部下、姉妹たち、そしてまだ見ぬ強敵だ。絶対に殺さねばならん奴らがいる。その時は邪魔をするなよ。貴様から先に殺すぞ。聖杯だと？もし手に入れたなら、私はただ復讐を果たすためだけにそれを使うだろう。私は女王だ。マスターとはいえ、態度には気をつけてもらおう。不敬者にはそれなりの報いを与えねばならん。なるほどな。貴様の強さはそのありようか。それは私にはないものだ。なかなか興味深い。私にあるのは可愛げのない筋肉と面倒くさい女王の矜持だけだぞ。こんな愛想も面白みもないサーヴァントにかかずらっていていいのか。物好きな人間だな、貴様は。我が身命すら知らぬ状況で、よくもまあここまでだ。あまりの愚かさに感服するぞ。ここまでだ。私が貴様の視線に応えることはない。だからこその私なのだ。だが、貴様のその視線自体を否定はすまい。どうあれ、私の中にそれがあるのは事実なのだからな。祭りに乗り遅れるな、マスター。強き者どもが集まってきているのだろう。女王としての威厳など本来は強ささえあれば十分なのだが、成長か。年を取るのでなければ望ましいが、この辺りが限度だ。これ以上カビになると私がこの姿でいる意味がなくなる。何を見ている。だがこの姿のままここまでたどり着けたのは貴様のおかげであるのかもしれんな。褒美だ。女王の隣で足を浸すことを許す。アマゾネスの女王、ペンテシレイヤ。召喚に応じ参上した。まず聞くが、アキレウスがいるなら出せ。隠し立てすると殺す。我が同行者としての役割を果たせ、マスター。まだ見ぬ強敵を、そして決して許せぬ復讐の相手を探しに出ようではないか。貴様はこの女王のマスターなのだ。それなりの威厳と強さを見せてもらわねば困る。強きが上で弱きが下だ。それ以外に何がある。ヘラクレス、我が姉ヒッポリュテの仇。
あれが、兜輝くヘクトール。私がもう少し早く到着していれば、奴と協力して、トロイアを勝利に導けたやもしれぬ。悔やまれるな。私の好きなものだと？真剣勝負の戦場に、鍛錬、優秀な部下、姉妹たち。そして、まだ見ぬ強敵だ。ヘラクレス、テセウス、そしてアキレウス。英雄、英雄か。奴らのせいで我らアマゾネスの国はめちゃくちゃになったのだぞ。強者なのは認めるがな。私が聖杯に願うことは決まっている。貴様もそれを知っているはずだ。あの男と、もう一度。そして今度こそ。祭りに乗り遅れるな、マスター。強き者どもが集まってきているのだろう？私は女王だ。マスターとはいえ、態度には気をつけてもらおう。不敬者には、それなりの報いを与えねばならん。なるほどな。貴様の強さはそのありようか。それは私にはないものだ。なかなか興味深い。私にあるのは、可愛げのない筋肉と、面倒くさい女王の矜持だけだぞ。こんな愛想も面白みもないサーヴァントに、かかずらっていていいのか。物好きな人間だな、貴様は。頼む。私を女として見るな。そういうのはもう、懲りたのだ。人生でたった一度しか与えられなかった、高名な英雄との一騎打ちがそれに邪魔されれば、疎ましくもなるだろう。ちっ、愚か者め。だが私も考え方を変えた。どうしても私の中に女を。美しさを見てしまうというのなら、私はそれ以上の強さを持って、それを塗りつぶすしかあるまい。覚悟するがいい、マスター。貴様はこれから永劫、私の強さを一番近くで見続けるのだ。女王としての威厳など、本来は強ささえあれば十分なのだが。成長か。年を取るのでなければ望ましいが。この辺りが限度だ。これ以上カビになると、私がこの姿でいる意味がなくなる。何を見ている。だがこの姿のままここまでたどり着けたのは貴様のおかげであるのかもしれんな。褒美だ。女王の隣で足を浸すことを許す。
逃げることは許さん。我が部族の力、その身で味わいたいと見える。立っていられるか、不埒者めが。よかろう、どうあれ潰す、迷うな。貴様は、貴様は、ついに来たか。砕けよ、はぜよ、潰れて死ね。肉塊になり果てるがいい。殺す、殺す、殺す。アウトレイジーアマゾン。そう来なくてはな。我が一族の誇りにかけた、あの言葉は言わせぬぞ。くだらん、ただの弱者であったか。なかなか骨のある強者であった。強さに果てはない。なるほどな、貴様の強さはそのありようか。逃げることは許さん。我が部族の力、その身で味わいたいと見える。立っていられるか、不埒者めが。よかろう、どうあれ潰す、迷うな。貴様は、貴様は、ついに来たか。砕けよ、はぜよ、潰れて死ね。肉塊になり果てるがいい。殺す、殺す、殺す。アウトレイジーアマゾン。アキレウス。そう来なくてはな。我が一族の誇りにかけた、美しいとは言わせぬぞ。くだらん、ただの弱者であったか。なかなか骨のある強者であった。強さに果てはない。